こんにちは、みんな。ようこそ。この動画では Mac mini で連絡線をコピーする方法をお見せします。まずはコンタクトを開くところから始めます。今、ここに連絡線があります。では、ここで耳のボタンをクリックして V カードをエクスポートします。では、名前を付けてください。それから僕も追加するべきです。私は必要ないけど、あなたはできますよ。では、保存する場所を選んでください。その保存をクリックします。そして今、ドキュメントに行くと、私はドキュメントに保存しましたので、連絡線があります。これでどのプラットフォームでも共有できます。それだけです。視聴ありがとう。役立ったらチャンネル登録といいねをお願いします。私たちにとって本当に大事なことです。じゃあね。